おはようございます。いつもご視聴ありがとうございます。今日はですね、どうしても動画でね、皆さんにお伝えしたいことがあって、朝から動画の方を撮ってます。無事本日 YouTube の収益が振り込まれてまして、思っていることが動画にできる日が来たってことで、本当にね、今日はね、特別な気持ちでカメラの方に向かってます。もうね、何からね言ったらいいか分かんないぐらい、自分のこうお伝えしたい思いがすごいたくさんあって、とてもじゃないですけど一つの動画に収めきれないんですよ。何部かに分けてね、配信したいと思ってます。今日はその第一弾ってことで、私たちが YouTube を始めてから収益化できて、本日のお金が振り込まれるまでの経緯といいますか、私と息子がですね、二人三脚で、まあ息子は手伝ってくれただけなんですけど、5月の19日に YouTube の方を初めて出しました。その頃はですね、アメリカで毎日家を片付けて、もう夫はね、家を出ていなかったので、毎日毎日片付けと掃除、その合間にですね YouTube を始めたんですけど、動画編集大変だっていうのはね、なんとなく聞いたりとかすると思うんですけど、私は何も知識がなくって、もちろん動画編集なんかやったこともなかったですし、にわかにね、ある日始めたもんで、もう朝起きてから、もう今日は何を撮るかとか考えないといけないわけですね。で、考えて動画撮って編集するんですけど、まあ動画はね、今まで撮ったことあったから動画ぐらいは撮れましたけど、まあ編集するのにね、とんでもない時間がかかるんですね。それでね、もうね、毎日が夏休み終わりの8月31日、全然宿題終わってないみたいな状況で、夜中が来てももうほんと半分半泣きで、全くできてないんですね。でも1日1本、毎日動画アップして100本までは、どんなことがあってもやると、もう淡々とやるって、見られなかろうがしんどかろうが泣こうが、とにかく100本まではやるっていうふうに決めてたので、まあ厳密にはですね、できなかった日もちょこちょこ次の日になっちゃったりとかしたことがあったんですけど、ほぼ続けてなんとかやったんですね。本当にね、どう言ったらいいですかね、髪の毛が全部抜け落ちるようなストレスでした、それは。ご覧に、ね、なっていただければわかると思うんですけど、最初の方の動画なんかサムネもないんですね。作り方がわからないので、それもね、後になってね、息子に聞いたりとかして、やっとできるようになったんですけど、もう本当に大変でした。アメリカではね、もう16人とか2桁いったらわーいみたいな感じで、視聴回数16回とか、多い時で20回とかで、もう最初はね、うちうちの人とかに離婚の心境状況がどうかっていうのをいちいち言うのがめんどくさいんで、これ見てもらったらね、進み具合わかるからっていう意味で、もう周りの人にね、それ配信するつもりでちょっと作ったりとかしてて、そんな感じでね、始めたんで、収益がどうのとかって具体的に全然考えたこともなくって、そういう、なんていうんですかね、このお金が入ってこれでどうかしようっていうふうに思って始めてなかったので、ただですね、日本に来たらね、京都にせっかく来るんだから、京都のことを世界の人に配信して、ちょっと英語とかのサブタイトルとか入れて案内とかできたらいいねって。それでゆくゆくは将来的にはね、2万円とかでもお金が入ってくればね、まあ光熱費ぐらいにはなるから、いや入ってきたら嬉しいねなんて息子とは言ってたんですけど、収益を得るための目的で始めてなかったんですね。アメリカを出た日、登録人数は30人でした。日本に着いてからですね、こうめきめきとちょっとずつ人数が増えてきて、東京のホテル自粛で200〜300名ですかね、なんか数百名っていう単位までは行ってたんですよね。それで京都に来てから、なんかそこからはね、あんまりよく覚えてないんですよ。もう突然一気に増えた感じで、1000人になったっていうのをよく覚えてなくてですね、この家を借りるのにバタバタしてたりとか、まあ収益化っていうのは本当に真剣に全然頭になくて、なんで収益化できたかって言ったら、この家に来て一気に視聴回数とかチャンネル登録が上がりまして、コメント欄でですね、3人ぐらいの方に広告がつくといいですねみたいなことをコメントでいただいたんですね。
で、広告がつくってそうなのかなと思って、 YouTube から何も言ってこないよねって子供と言ってたんですね。そしたらね、どうやらなんか自分たちでなんか手続きしないとダメっていうのが分かって、じゃあやってみるかってなったのが、もうかれこれ 6,7 千人登録がいったとこだったんですよ。まず申請しても返事がなかなか来ない。コロナの影響もあって1ヶ月とか2ヶ月とか下手したら1年ぐらい来ないなんていう書き込みもあって、あと審査に通らないっていうのも結構ありまして、で私たちはね、離婚なんていうネガティブなことをね、題材にしてるから、ひょっとしたら落とされるかもねなんて言ったり、 2,3 ヶ月かかるみたいだから最低でもっていうので、審査受ける手続きはしたものの、真剣にその後の経過とかを見てなかったんですね。連絡が来るかとか何気なく見たら、もうなんか審査通りましたって来てたんですよ。それがなんかすごい早かったんですね。それから Google AdSense の方からピンナンバーっていうのが送られてくるから、それを打ち込んだら本人確認になりますっていうことで、で AdSense もね、なんか調べてみたらなかなか来ないっていう意見が多かったんで、どうせ来ないよなんて言ってたんですよ、子供と。そしたらですね、まあなんか予想よりすごい早く届いたんですよ。1週間か10日ぐらいで来たんじゃないかな。って本当に来たよピンナンバーって言って、それでピンナンバー打ち込んだんですけど、 YouTube でいろんな方が言ってるのを聞いたら、ピンナンバーを打ち込めば銀行口座を登録できるようになるみたいなことを言ってたんですけど、銀行口座どうやっても打ち込めなくて、もうどうやってもダメだねって、どうなんだろうねって言ったら、もううちの息子がもうそれ気長に待ってたらいいんじゃないっていうことで、問い合わせするところもね、なんかあんまりちゃんとしたところがないような感じなんですよね。私が探せないだけかもしれないですけど、収益が出るところとかも見たことすらなかったんですよ。でどこだろうねって言って、息子がいくらか見たいって言って息子がこう探してたんですよ。初めての収益ですし、いろんなね、駆け出しの YouTuber さんの話聞いたら、2万円でしたとか1万2000円でしたとか、まあ多い人でも3万円とか、もう5万円なんて夢みたいだなとかっていうふうに思ってたんですよ。それで、いやーもうもしね、2万円とか3万円あったらね、いやー食品になるねとか、光熱費助かるねなんて言って息子と見てて、息子がポチってやったら、その推定収益のところが出たんですよね。そしたら、もうそれが、って何この金額って二人でもう、っていう、もう本当に椅子から落ちそうな勢いで、その金額っていうのがね、もう桁が違ってたんですね、自分たちが思ってるのと。結局8月の収益っていうのが丸々1ヶ月なかったんですけど、それでも私が看護師を夜勤もしてフルタイムで働いた給料より多い金額だったんですね。それでもう私は本当にびっくりして、もうこれ何かの間違いじゃないかなっていう、一桁下よりもっと少ない感じで考えてたので、で私はもうそんなね、収益化のことについて調べたりとか今までもしたことないですし、いまだにそれはどういう計算でそういう風になってるのか分かんないんですよね。一番視聴回数が爆発的に伸びた時っていうのは収益化できてなかったんですよね。なので本当の金額より少ない金額なんですけど、それにしても看護師として1ヶ月フルタイムで夜勤もしてもらうお給料より多かったんですよ。お金を得ようっていうのを主たる目的にやってる方もいると思うんですけど、私はそこを逆にしてしまうと、もう動画自体が変わってきてしまうとすごく思うので、いくら私が個人事業主で YouTube が専業でこれが仕事だと言われてもですね、これは本当に収入源の仕事と考えた途端にもう重圧感がすごくなるので、好きなことを配信していくっていうスタンスにしときたいんですね。収益とかもね、8月はたまたまなんか出来が良かっただけで、そんなにね、大きなね、収益にはならないと思うんですよ。